じゃあもっといい日本の定義は何かってことを考えなきゃいけないってことですよね。今までの状態に戻すことがいいのでないとするならば、もっといい日本にするにはどうしたらいいかってことを考えるときに、誰がキーパーソンになり、どの産業がキー産業になるかって考えたら、イベントとかホテルとかお祭りフェスティバルにきちんと向き合える業界しかないんです。古事記が証明してますから。でその後ちゃんと日本という国がきちんと出来上がってますからね。売ってないからです。お客様が買ってるからです。そこでのキーワードは個人と個人のご縁と絆。英語で言うとエンゲージメントですね。違うんですね。幸せにする。誰を幸せにするか。一緒に働いている仲間であるかもしれないし、一緒に仕事をさせていただいている業者さんかもしれないし、ボスかもしれないし。